はい、皆さんこんにちは。今日も動画をご覧いただいてありがとうございます。完全感覚ベカーです。本日の動画では朝ごはんにぴったりなソーセージエッグパンを作ってみたいと思います。やっぱり朝ごはんっていうのは一日の活力を得るための大切な食事だと思います。忙しくてもやっぱり美味しく食べたいなっていう方に向けて、今回は夜中中に生地を仕込んで朝起きたらなるべく短い時間ですぐ焼き上げられるようなレシピをご紹介したいと思います。ぜひこの動画は休みの日の朝ごはんもしくはブランチとかで召し上がっていただけたらいいかなと思います。それでは本編はこちらです。どうぞ。はい、それでは本日のレシピはこちらです。じゃん。で、今回は夜中に生地を仕込んで次の日の朝すぐ焼き上げるっていうことをテーマにしているので、生地の作り方自体はものすごいシンプルにしてます。こねる作業一切なし、混ぜるだけ。もう本当に歯磨くぐらい簡単に生地が作れるので、ぜひめんどくさそうだなって思わずに、生地作りのとこだけでも見ていただけたらと思います。では作っていきます。ではまず強力粉からですね。今回全部で 200g 分の粉を使っていくんですけども、強力粉はそのうちの65%。そんなにもちもちしてない生地にしますね、今回は。ちょっと入れすぎちゃった。その後に入るのは米粉です。米粉が入るとしっとり感が強くなるんですね。そして歯切れも良くなるので、パン食べた時に目玉焼きだけ飛び出してきちゃったみたいなことがなくなります。お惣菜パンの大事なところは具材とパンがしっかりマッチしてるかってバランスを考えるところですね。そしてお砂糖です。今回は5% だけ加えていきますね。そこまでお惣菜なので甘くなくていいかなっていう考えですね。でもあまり入らなすぎても焼き色が薄くなっちゃうので、ちょっと焼き色のために入れるような感じですね。その後は塩。パン自体の味付けですね、この子は。あとはパンを発酵させる菌のインスタントドライさも加えていきます。今回は冷蔵庫で一晩寝かせるオーバーナイト法。発酵時間が長いのでイーストの量はちょっと少なくても OK。そうすると乾燥しにくくてイースト臭の抑えられたパンができるので、とっても上品で食べやすい生地に仕上がります。そして使う水も測っていきます。今回は発酵も進みやすいようにたっぷりめのお水でいきますね。で、これはちょっと温めます。電子レンジで人肌ぐらいまでですね、いってきます。それではお水の温度は人肌ぐらい。触って生ぬるいなとかちょっとお風呂ぐらいの温度だなで OK です。温められたお水を粉の中全部入れます。そしてサラダ油も入れます。今回たっぷり 10% 分使ってます。歯切れよくサクサク仕上がるんですね、液体油脂を使うと。あとやっぱり今回の主役はソーセージと卵なので、あんまりバターで生地を濃厚にしすぎるのも違うなっていうことで無味無臭のサラダ油を使っています。ちょっと強めの力でぐりぐり混ぜていただいて、今回はもう台に出してこねません。もう夜寝る前でそんな台汚したくありません。で、混ぜるのも本当に1分間ぐらいで OK。なんとなく生地のムラがなくなって粉っぽさがなくなればもうそれでいいです。いかに楽して美味しいものが食べられるかがもうお家で作る一つのテクニックだとも思うのでで、今回のポイントは軽い食感の生地っていうことなんですけども、そのために米粉使ってたりサラダ油使ってたりしてます。あんまりこねすぎないっていうのも大事なんですね。こねればこねるほどグルテンっていうつながりのもちもちの成分ができるので、だからこねなくてもいいですよっていうふうに言ってます。ちょっと壁面についた生地だけ昆布と合流してもらって、では生地乾燥しないようにラップしたら、このままあれば野菜室で一晩休ませてほしいです。あんまり冷たいところにしてしまうと発酵進まなくなっちゃうので、だいたい4度以上が欲しいですね。休ませる時間は8時間以上、8時間から24時間ぐらいには使い切っていただけたらと思います。ではこのまま冷蔵庫に入れて朝を待つばかりです。では行ってきます。はい、それではこちらが一晩休ませた生地ですね。こんな感じでふつふつと膨らんでボリュームが出てますね。裏側もたくさん気泡がついてます。カーブを使って取り出していきますね。よいしょ。全体軽くガス抜きます。
そうしましたら、6等分にね、分割していきますね。今回は1個あたりの重さが 50g なので、だいたいね、普通の菓子パン1個分ぐらいのボリュームありますね。朝にもちょうどいい量かなって思います。まだ生地は冷たい状態だと思うんですけども、分割した後にちょっと休ませといた方が温度が戻りやすいんですね。やっぱり大きいとね、中心の部分の温度が戻りづらいのでね。では、丸く整えていきますね。生地はガス抜いて、表面貼るようにね、丸く丸く。ひんやりしてて気持ちいい。よし、そしたら後ろはちっちゃく1箇所で留めて置いときましょう。でやっぱり一晩休ませるメリットは、こんな感じにね、次の日も途中からスタートできるので、パン焼き上がるまでが早いんですね。そして楽。あとは発酵時間が長く取れる分、イーストの使う量も少なくて済むので、よりね、素材の風味が際立ったようなね、美味しいパンができます。結構ネット用のレシピとか初心者用のレシピってイースト結構たくさん入ってるんですよね。もう短時間で強制的に膨らませるぞっていう戦略なので、そうするとね、パサつきやすくてイースト臭が強く出ちゃうんですよね。そうすると食べづらかったりとか、次の日カチカチになったりするので、そうならないっていうのもね、大きな魅力の一つだと思います。ではね、このまま、少し15分ほどね、休ませた後にソーセージ入れていきます。このね、休ませてる時間でソーセージとか切っていきましょう。やっぱり朝はソーセージと卵ですね。今回はシャウエッセン使っちゃおうかな。切り方はですね、竹串を2本ね、用意して、ソーセージのここにセットします。これで切り込みを入れていきます。だいたい5ミリ間隔ぐらいかな。こうやってね、切り込みを入れていって、で、この切り込みのね、上の状態で半分。そしてソーセージ開くとね、こんな感じにね、花っぽい形にできるので、ほら、こんな感じになります。かわいいでしょ？では、ひたすらソーセージに切り込みを入れていくだけです。じゃんじゃんじゃん。それでは、ソーセージの準備もできました。では、成形をしていきたいと思います。では、成形した順番からね、形整えていきます。ちょっとベタベタするのでね、粉使っていただくといいかなって思います。では、そのまま軽く潰します。そして生地の大きさはちょっと大きめにね、広げておきましょう。だいたいね、幅が12センチぐらいかな。このくらいのサイズにしておきます。天板に乗せましたら、ここにはさっき切ったね、ソーセージ。これをセッティングしていきます。長ければ2本でいいです。今回はね、シャウエッセンを使ってますので、ちょっと短めなのかな、シャウエッセンって。半切れにしたやつを3つ分ね、組み合わせて、卵が乗っかるスペースを作っておきましょう。こんな感じになれば完成。これじゃあ残り全部やっていきましょう。今回はね、冷蔵庫で一晩熟成させてる生地です。当然パン生地ってあったかくないとね、発酵が鈍ってしまいます。普通のパンだったらそれを焼くとね、中が生焼けになったりするんですけども、今回はこの薄くするっていうのがね、大事なポイントなんですね。薄いと早く温まります。温度も伝わりやすくて、生焼けっていうことがね、防げます。だから朝のね、朝食代わりに短い時間でパパーって焼こうと思っても問題なくできるってわけですね。意外と画期的なアイディアかな。自分で言うものじゃないか。あとはね、このソーセージとね、卵の組み合わせ、パンの組み合わせ、子供も絶対好きだと思うので、やっぱり部活やってるお子さんとかにもね、いいかなって思います。はい、それではね、すべてにソーセージが乗せられました。卵は焼く直前で乗っけていきますね。そうしましたらこれは、ラップをしまして、そのまま置いときます。今回はね、あんまりボリュームを出す生地じゃないので、2回目の発酵は少なくします。そしてこのタイミングで余熱を入れて、余熱が入ったらもうすぐ焼くっていうような時短レシピでいきます。
では、余熱を入れていきます。それではオーブン余熱入れます。今回ソーセージもパンもバリッとさせたいので、ちょっと高め、230度でいきましょうか。ではスタート。ではオーブン余熱入りましたので、パン仕上げていきますね。この後ね、卵を入れていくんですけれども、このままだと生地がね、真ん中の部分膨らみすぎて溢れたりします。だから溢れないようにするためにフォークでね、プサプサプサと刺していきますね。これパイ生地とか作るときにね、ピケって呼ばれる方法なんですけども、これをやると膨らみがね、抑えられて卵が溢れにくくなります。じゃあ卵割り入れます。乗っけます。あとは仕上げにチーズね、かけていきます。これお好みでいいです。はい、それではオーブンで焼いていきます。卵こぼれやすいのでね、慎重にいきますね。では余熱のできたオーブンで焼いていきます。いってらっしゃい。美味しくなって帰ってきてね。はい、スタート。はい、それではパンが焼き上がりました。見てみましょう。いい香り。はい、それではこんな感じに焼き上がりました。ちょっと白身はみ出しちゃってるね。では最後に色合いプラスでパセリ入れていきますね。パセリをかけると急にお惣菜チックになりますよね。いやー、すごいね、緑の力はね。いい感じ。はい、それでは本日のパンは簡単に準備ができて、朝起きてね、すぐ焼き上げられるような朝食パンを作ってみました。こんな感じに仕上がってます。もう朝の定番といえばソーセージと目玉焼き、もうこれに限りますよね。で、そこにね、ご飯がつくかパンがつくかでね、今回は米粉パンを使うっていうちょっとね、革新的なアイディアでレシピを組んでみました。では、一体味はどうなっているんでしょうか。試食してみたいと思います。先ほど切ったやつですね。では食べてみたいと思います。いただきます。うまい。もう一口だけ食べます。これうまっ。うまっ。生地の質感としてはね、内側がすごいもちもちしてるんですけれども、外側の周りの部分ってやっぱり薄くしてるので火が通りやすくてね、バリッとするんですね。あとは卵白がね、多少外側にね、たらーっと流れ落ちちゃう部分があったんですけれども、それがね、パンの下に染みて、そのパンをね、カリッとさせてるので、食感のね、プラスアルファをしてくれてるんですね。これうまい。で、今回成功だったもう一個のポイントは、見た目の重視のためにソーセージをね、こんな感じに可愛い花びら型にしてみたんですけども、食べやすい。これどこ食べてもソーセージだけつるんと抜けることはなくて、しっかりとその一口に収まるようでソーセージが切れてくれるので、これ形もね、めちゃめちゃ成功ですね。これおすすめ。本当に皆さんぜひ作ってみてください。超簡単にできます。はい、それでは本日の動画はいかがでしたでしょうか。食べてみたいな、パン作ってみたいな、美味しそうだなって思った方、ぜひチャンネル登録、高評価していただけると嬉しいです。それではまた次回の動画でお会いしましょう。失礼します。遊んでほしいな。ちょうだい。なちゃん。